そなたは我と何と時間の歩みは私に捕らえられ、運命の詮索は私によって遮断されたわ。異界の旅人よ、至高なるこの皇女にあなたの心の内を打ち明けよ。今ちょうど暇があるという意味です。何か悩みがございましたら聞いてくれるでしょう。愚かな、私は断罪の皇女、悩みなどという凡人の情緒にとらわれることはない。私が外の偵察でいなかった時、冒険者協会の新人がお嬢様の言うことを誤解し恥をかかれたことがあります。そのことでお嬢様が悩んでいたのを覚えております。それごとを、私がそのようなことに戸惑うはずがないでしょ。私はただ嘆いているだけよ。あの若き従者たちがこの運命の糸によって引き寄せられた異界の旅人と違って、私の資源を理解してくれないことに。ふん、いいわ、私は決めたわよ。今度またオズが見回りに行くときはあなたが私に同行なさい。あなたが従者たちに私の真意を告げるといいわ。正直とてもいいアイデアだと思います。心配無用、私が選んだものとして世の人々に私の思いを存分に伝えるといいわ。皇女に二言はないわ。喜びなさい。私の聖なる輝きがあれば邪悪な暗雲も消え失せるのだから。そなたは何と、時間の歩みは異界の旅人。今ちょう何か悩みがございましたら。愚かな、私が そのことそれ、私は私の資源を理解してくれないことに。ふん、いいわ、私は決めたわよ。今度まあなたが、正直とてもいい愛。心配無用、わ皇女に喜びなさい。Thank you.